トライフォーススケートボードチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。今日は僕、笹岡健人のマイボードのセットアップ、そして普段欠かせない必須アイテムを一つ今日厳選したので、皆さんに紹介していきたいなと思います。それでは行きましょう。これが僕のマイボードになるんですけど、デッキの方から、紹介していきたいなと思います。デッキはですね、サンタクルーズですね。はい、もうかれこれ7年ぐらい、乗らせてもらってます。でサイズの方が、8.3 という、はい、サイズになるんですけど、まあ元々 8.25 をずっと乗っていて、ちょっと太くしたいなっていうタイミングで、まあ、8.375 まで上げようかなと思ったんですけど、ちょうどその時にこの 8.3 っていうデッキがあったので、いつもお世話になってるハスコさんにお願いして送っていただきました。はい。でまあなんでサンタクルーズを、ずっと愛用してるかっていうと、まあ一番は形ですね。デッキの、はい、このテール、そしてノーズのこの結構丸いんで、四角とか結構とんがっていたりとかいうデッキもある中で、サンタクルーズのデッキは結構いろんなモデルがこういう結構丸い形になってるんで、それがすごい気に入ってます。で、あとはこのキックがちょっときつめなんですけど、キックはきついのと、まあ、コンケーブも、若干きつめになっているところが、まあ、僕にすごいぴったりだなっていうところで、ずっとサンタクルーズを愛用しています。では次にウィールですね。ウィールはリクタを使ってます。でサイズが53-101A を愛用してるんですけど、まあ、なんで53かっていうと、まあ、56だと単純にちょっとスピード乗りすぎちゃうんで、まあ、脚力も結構ある方で、漕いだらすごいスピードがついちゃうから、まあ、53ぐらいがちょうどいいかなっていうのと、まあ、あとはやっぱ53だと軽いんで、そういった意味でも調子いいかなっていう風で 53mm をチョイスしています。でも101は、まあ、中にはすごい、スリッピーでこう滑っちゃって調子悪いっていう人も中にはいるんですけど、まあ、僕は逆にその滑る感じの方が、変にグリップするよりは調子いいかなっていう感じで 101A をずっと使ってます。でなおかつこのウィールもそうなんですけど、ちょっとここ、まあ、メインを走る部分が細くなっていて、まあ結構太いやつとか、逆にここの角がこれ丸くなってるんですけど、こう四角になってるやつとか、ちょっととんがってるやつとかあるんですけど、僕はちょっとこの丸い方がなんかコーピングでグラインドした後アウトするときに引っかかりがすごいない感じで、こうスムーズにアウトができるんで、太いってやつよりはこういう丸みを帯びた、で若干ちょっと細めのあのウィールが好みで、はい、毎回この、形をチョイスしています。はい。では次にベアリングですね。ベアリングはブロンソンのローをチョイスして愛用しています。まあ、この下に、ブロンソン G3 っていうモデルもあって、昔結構それをずっと使ってたんですけど、まあ、新しくそのローが出て試したところ、だいぶまあこう滑ってて分かるぐらい早かったんで、もうそこからはずっと、ローを使っています。でこのローなんですけど、普通こうベアリングって弾が見えないんですよね、カバーがあって。なんですけどこれはこう最初からそのカバーが取れて弾がむき出しになってるんですけど、まあ今もこうここから見えるんですけど、まあそうすることによってベアリングの中のオイルが外に飛んで、はい、摩擦がなくなってなんか速いっていう、イメージらしいんですけど、すごいスピード感が全く、G3 とは違うなっていうのを実感できたんで、そこからはずっと、ブロンソンのローを愛用しているので、まあ、皆さんも、一度試してみてはいかがでしょうかっていう感じで、
はい、僕はブロンソン、ロー、使ってます。はい、では次にトラックですね。はい、トラックはインディペンデントの、ステージ4、サイズが146ですねを今愛用しています。このステージ4は復刻で、まあ、それまでは、ステージ11を使ってたんですけど、まあ、8.25 からちょうどサイズアップ、まあ、デッキのサイズアップをするタイミングで、ステージ4が復刻されて、で、まあ、146があるので、まあ、ちょうど 8.3 に146ぴったりだなということで、まあ、試しに今回から、ステージ4使ってるんですけど、11よりもさらにクイックに動く、まあ、僕はもうあの R を主に滑ってるんで、クイックに動いた方がやっぱ調子いいんですよね、なのでこのステージ4めちゃくちゃ調子いいです。はい、なのでまあこれからもステージ4を愛用していこうかなと思います。で、はい、今クイックっていう話が出たと思うんですけど、僕がこのトライフォーススケートボードチャンネルの第1弾か第2弾で、まあ、ギアの紹介の中の、トラック紹介で、インディペンデント一択ですっていう、ワードがあったと思うんですけど、それにちょっとコメントが来てたので、ちょっとね今からちょっとその返答というか回答をしていきたいなと思うんですけど、オリンピック選手や世界的に有名な選手でもベンチャーのトラックを愛用してるのが見られますが、インディ一択っていう、考えの理由を教えてほしいですというコメントがありました。で、まあ、僕がインディ一択って言ったのは、まあ、あくまでもその僕はパーク、そして、まあ、バーチ、まあ、ミニランプ、まあ、R を主に滑っている、主に教えているっていうところで、やっぱりインディってベンチャーに比べるとすごいこうクイックに動くっていうのがあのインディの特徴だと思うんですけど、でなおかつやっぱそのクイックの中にもこう曲がって戻りの速さであったりとか、この曲がりの振り幅であったりとかっていうのがすごいあの R を滑る上でこうマッチしてるというか調子いいなというところで、まあインディ一択っていう話をさせてもらったんですけど、まあ中にはね、あの逆にそれが調子悪い、クイックに動かない方がいいっていう人もいると思うんで、まあ、そこは本当に好みかなっていう部分はあります。なので逆に今僕は R だから、インディがいいんじゃないかなって言ったんですけど、逆にクイックの具が好きな人でストリートでもインディをがっつり愛用してる、スケーターはいますし、だから本当にこの、トラックのこの動きは乗ったら本当にすぐ分かると思うので、まあ、いろんなトラックを乗ってみて、自分に合ったそのトラックの動きっていうものを、まあ、探して、愛用すればいいんじゃないかなとは思うんですけど、僕はもうずっとねこのインディを使っているので、僕は調子いいなと思って、まあ、ああいう表現をさせてもらいました。はい、なのでまあ僕はこれからもずっとこのインディを愛用していきます。愛用している物資を、紹介していきたいなと思うんですけど、まあ、このステージ4を使う前までは結構ブッシュをコニカルのミディアムハードにこう変えてやってたんですけど、今回このステージ4の中に入ってるこのブッシュがなんか超高反発ウレタンを使用してるらしく、まあ、すごいね調子いいんですよね。なんかブッシュをこう変えなくても本当に踏んで戻した時のこの戻りがすごい調子いいので、まあ、今回はちょっともともとこのステージ4についてある、ブッシュをそのまま愛用しています。なんですけど、まあ若干ねちょっとね硬いなっていう気持ちもあるんで、また、コニカルの、ミディアムハードに今後ちょっと変えようかなとは思ってるんですけど、
今はそのまま使ってます。愛用しているデッキテープ、これはモブですね。はい、もうずっとモブを使ってます。なのであんまりね、こう他のこうメーカーとの比べたことってあんまないんですけど、でもやっぱモブはすごい、長持ちするイメージがあります。なんかこうデッキテープがダメになってデッキを変えるってまあなかなかないんですけど、なんかこう自分がこう変えたいタイミングまでこのグリップ感っていうのはすごい継続してくれるんで、すごいいいデッキテープなんじゃないかなと思います。で、まあ、あとこのザラザラした感じも強すぎず弱すぎず、まあ、ちょうどいい感じ、っていうのがすごいあるんで、まあ、僕はもう本当ずっとですね、もうモブグリップを愛用しています。以上、これが僕のマイボードです。僕がいつも欠かさず、持っているアイテムを、まあ、たくさんある中から一つ厳選しましたんで皆さんに紹介したいと思います。それは iPhone ではなく僕は iPad です。はい、まあ確かにね、iPhone の方が電話をしたり LINE をしたりとかあると思うんですけど、まあ本当に僕はこれはビジネスパートナーとしていつも愛用しています。で、本当どれぐらいですかね、2年ぐらい前からオンライン授業もやってまして、でそれがなんと海外からの依頼で、それこそ中国、そしてまあ台湾、ハワイ、オーストラリアですね、まあアメリカからも依頼が来たりとか、はい、結構グローバルで、今オンラインの授業をこの iPad でやってます。で、まあ、この iPad をなんで使用してるかっていうと、まあ僕の画面を相手が共有することができるんですよ。なのでまあ同じこう映像を見ながら、オンラインレッスンを進めて、分かりにくいとこはこのアップルペンシル、すごい感度が良くてすごい綺麗な絵が描けるので、分かりにくいところを絵を描いて、説明したりとかできているので、すごい愛用しています。でトライホースのステッカーとかも、この iPad でデザインしています。イラストレーターとかもう iPad で、使えるんで、イラストレーターとかでこれでパーって書いて修正して、はい、ステッカーとか作ったりとかしています。で、あとはまあスクールの管理とか自分のスケジュールとかも全部ここに手で書いたりとかして、管理しているので、まあ本当ビジネスパートナーとしてすごい必須アイテムとなってます。僕のマイボードのセットアップ、そして、必須アイテムの紹介でした。それでは皆さん、楽しいスケートライフをお送りください。